種田三等学習草木刀蜂の子松は皆枝垂れてなむ観世音松風に明け暮れの鐘ついて久しぶりに吐く垣根の花が咲いている分け入っても分け入っても青い山しとどに濡れてこれは道しるべの石炎天をいただいて恋歩くカラス鳴いて私も一人生き死にの中の雪降りしきる木の葉散る歩き詰める昭和2年踏み分ける萩よすすきよこの旅果てもない旅のつくつく帽子ひょうひょうとして水を味わう落ちかかる月を見ているに一人一人で蚊に食われている投げ出してまだ日のある足山の奥から眉を追うてきた傘にトンボを止まらせて歩く歩き続ける彼岸花咲き続けるまっすぐな道で寂しい黙って今日のわらじ履くほろほろ寄って木の葉振るしぐるるや死なないでいる張り替えた障子の中の一人水に影ある旅人である雪がふるふる雪見ておればしぐるるやしぐるる山へ歩み入る食べるだけはいただいた雨となり木の芽草の芽歩き続ける生き残った体書いている昭和4年別れきてつくつく帽子また見ることもない山が遠ざかるコオロギに泣かれてばかり霊老として水鳥はつるむモズ泣いて身の捨てどころなしどうしようもない私が歩いている枯れ切った川を渡るぶら下がっているカラスウリは2つすすきの光遮るものなし分け入れば水音
滑って転んで山がひっそり、雨のさざんかの散るでもなく、しきりに落ちる大きい墓な、今朝も良い日の星一つ、すっかり枯れて豆となっている、疲れた足へトンボ止まった、枯れ山飲むほどの水はありて、捨てきれない荷物の重さ前後ろ、包囲こんなに破れて草の実、旅の書き置き書き換えておく、岩陰まさしく水が湧いている、あの雲が落とした雨に濡れている、ここに白髪をそり落として去る、秋となった雑草に座る、こんなにうまい水があふれている、年取ればふるさと恋しいつくつく帽子、岩が岩にあざみ咲かせている、それでよろしい落ち葉を吐く、水音と一緒に里へ降りてきた、しみじみ食べる飯ばかりの飯である、全く雲がない、傘を脱ぎ墓が並んで、そこまで波が押し寄せて、酔うてコオロギと寝ていたよ、また会えた、サザンカも咲いている、雨だれの音も年取った、みすぼらしい影と思うに木の葉降る、会いたい、ボタ山が見え出した、枝を差し伸べている冬の木、物乞う家もなくなり、山には雲、あるいは乞うことをやめ山を見ている、傘も盛り出したか、宗谷の寝床がどこかにあろう、やすかやすか、寒か寒か、雪雪、昭和6年、後ろ姿のしぐれてゆく